お父さんが早くに亡くなったのはあなたのせいよ。そうよ。お兄ちゃんのお嫁さんがこんな年ま女なんて、お父さんもさぞかしがっかりしたに決まってるよ。義母も義妹も、私が嫁いですぐ亡くなった義父の死をどうしても私のせいにしたいようだ。私は死神だとか悪魔とかひどい言われ方をしてとても傷ついたけど、それで二人の心が晴れるならと我慢してきた。でもそれがいつしか二人をとんでもない世界へ連れて行くことになるとは。私の名前は夏希。32歳のパート主婦だ。夫の正樹は27歳の会社員。5歳年下の夫との結婚は夫の親族にとても反対された。あなた、うちの息子をどうやってたぶらかして。あら失礼。どうやって取り入って結婚までこじつけたの？結婚の挨拶に行った時から義母は初対面の私に容赦なかった。私は正樹さんとは会社関係で知り合いまして。夫はしどろもどろに説明する私に代わって声を張り上げて怒鳴った。初めて会った人にそんな言い方ないだろ。俺が結婚したいと思って連れてきてる人だよ。そういう夫に両親の隣に座る義妹が言った。お母さんが言いたいのは、優秀でイケメンのお兄ちゃんの結婚相手が30過ぎたおばさんなのがショックだってことよ。私もそうだけどね。私はたった5歳差でこんなに嫌味を言われるとは思っていなくて、どうしようかとうろたえてしまった。面白くなさそうな義母と義妹を尻目に、じっと目を閉じて話を聞いていた義父がパッと目を開けてこう言った。話は分かった。正樹ももう大人だ。結婚するというなら認めよう。義父の言葉はとても重いようで、義父がこう言った後は義母も義妹も大っぴらに文句を言うことはなかった。でも分かってるわね。正樹は長男なの。結婚するならこの家に同居してもらいます。娘はいずれ結婚して家を出ますからね。うちのしきたりしっかりと守ってもらいますよ。私は妙にドスの効いた義母の言葉に震え上がる思いで「はい」と返事をしてもう一度頭を下げた。そして挨拶を済ませ夫の家を出るとき、義母がいない隙に義父がこっそり私に言ってくれた言葉が忘れられない。同居とは言っても心配することはない。私の目の黒いうちは嫁いびりみたいな低俗な真似、妻にも娘にも決してさせないからね。先ほどとは違い、にっこり笑ってそう安心させてくれた義父からは五号が指しているようにも見えた。その後、ほどなくして私たちは結婚。夫の実家での結婚生活が始まった。しばらくは何事もなく、義父が言っていた通り、義母も義妹も意地悪はしてこなかった。食事以外に義両親や義妹とは顔を合わせることも少なく、洗濯や掃除も夫と2人分だけを自分のペースでやっていればよかった。ところが、そんな平穏な結婚生活から2週間後、悲しい出来事が起きた。突然義父が倒れ、そのまま息を引き取ってしまったのだ。突然の義父の訃報に、義母も義妹も私たち夫婦もただ呆然とし、その後義母たちは半狂乱のような状態で義父の逝去を悲しんでいた。この時私は義母と義妹に疫病神や悪魔などと言われ、私が結婚して家に入ってきたことが災いを呼んだと言われた。そしてその後、義母と義妹による壮絶ないびりが始まった。いってらっしゃい。何時頃帰る？私の不安そうな様子に夫が笑って答えた。いつも通りだよ。遅くなったら先に寝てていいから。夫には何も言えないままドアがバタンと閉められた。何よ、正樹に何か告げ口でもしたの？気づくと私の後ろに義母と義妹が腕組みして立っていた。いえ、告げ口なんてそんな。それじゃあうちのしきたりしっかり守ってもらうわよ。いいわね。しきたりというのは、嫁いできた嫁にその家の家事を一切やらせることで、その家の人間としての教育を
するようなものだという。義父はそんなことは昔の古い習慣で、女性も仕事を持つようになった現代ではやらなくていいと言っていたそうだ。でも義母は結婚当初、義父の母親にこのしきたりを数十年にわたり教え込まれたという。だからあなたにもやってほしいのよ。お父さんはやらなくていいって言ってたけど、しきたりを守ること、お父さんだって本当は大切なことだと思っていたはずよ。義母は涙ぐみながらそう訴えてきた。義母は毎朝、夫が仕事に出かけた後にいつもこうしてしきたりをちらつかせてやってきた。まるで私が逃げ出さないように見張られているような気分になったが、やるしかないので仕方なく従ってきたのだ。夫の実家はかなり大きな一軒家で、子供が何人生まれても遊べるようなそこそこ広い庭もある。この庭付き一戸建ての家を端から端まで毎日くまなく掃除をするのだ。それがしきたりだった。実際はこのしきたりとは別に、食事の準備や洗濯、毎日の買い物だってある。しかも私は結婚後もアルバイトとして働いていた。結婚前からやっていた仕事だったので慣れていたし、好きな分野で楽しかった。それに実は同居のストレス発散も兼ねていたのだ。しきたりと毎日の家事、そして週3日のアルバイトで毎日クタクタになっていた私だが、毎朝4時に起きて頑張っていた。そんな日常になんとか慣れたある日のことだった。義母が食事中に突然私にこんなことを言った。あなた、いつまでアルバイトに行くつもりなの？え？いつまで？というか、このまましばらく続けていく予定なんですけど。義母は口をへの字に曲げて眉間にシワを寄せながら、しきたりと毎日の家事、ちゃんとできてると思ってるの？1日くらいならいいやって思って掃除しない部屋もあるでしょ？窓を開けない部屋もあるんじゃない？一通り見て回ればすぐわかるのよ。義母の言葉に私はぎょっとした。確かにアルバイトに行く時間が迫っていて、残りは帰ってからにしようと途中で掃除を中断してアルバイトを優先したことは何度かあった。帰宅してから続きをやろうとして出かける前にどこまでやったか忘れてしまい、言われたように窓を開けない部屋もあったかもしれない。私は義母の言葉に素直に謝罪した。すると義母はこの後、予想もしないことを言い出したのだ。もういいわ。その代わりにアルバイトやめなさい。私は義母の言葉に驚いて、そんなわけにはいかないと言ったが、押し問答になってしまい、結局私はアルバイトを辞めることになった。それからは毎日家で義母と顔を突き合わせることになり、私はしきたりをしっかりやって義母のチェックに耐えながら頑張った。その中でふと気になったのが、義父の位牌が収められた仏壇がある仏間だった。私は毎日義父の仏壇がある部屋を朝一番に掃除すると決めていて、夫も出かける前には必ず仏壇に手を合わせていた。夫を見送ってから私は改めて仏壇に手を合わせていたが、意外なことに義母と義妹は手を合わせる様子がなかったのだ。亡くなった時にあんなに取り乱していた二人が義父を忘れているとは思わないが、注意深く見ていても義母たちが仏間に入っていく様子はなかった。そこで私は余計なことだとは思ったが、夫にこんな提案をしてみた。お父さんのお仏壇、みんなが集まるリビングからかなり遠い部屋にあるでしょ？あれって代々あの部屋が仏間って決まってるからなの？代々っていうほどこの家に先祖が住んでいたことはないよ。俺のおじいちゃんの代で前の家は取り壊されて、この家を建てたのは親父だからさ。別にあの部屋が仏間と決まってるわけじゃないだろ。義父の仏壇が置かれている部屋がみんなが集まるリビングから離れた場所だったので、なんだか置き去りにされ忘れられているようで気の毒に思った。仏壇を置く方角とかあるのかもしれないけど、よかったら仏壇をリビングに置いてあげた方が
いつもお父さんも一緒にいる感覚になって、みんなが手も合わせやすいよね。私の思いに夫は賛同してくれて、ぜひそうしようと言ってくれた。そして翌日、夫は私に仏壇をリビングに運ぶ手伝いをしてくれと言ってきた。私は義母にちゃんと話をしてあるのかが気になったが、夫がどんどん進めるので、それを手伝った。やだわ、何勝手なことしてるのよ。二人で仏壇を運んでいるのを見て、義母が驚いて奇声を発した。やっぱり言ってなかったのか。私はやばいと思いながら、思わずすみませんと謝ってしまった。夏木さん、あなたの仕業なの？勝手に仏壇を移動して何やってるのよ。夫はもちろん私をかばって自分がやったことだと言ってくれたが、義母は全く話を聞いてくれなかった。夏希は仏壇が寂しい部屋に置かれたままだってことに気づいてくれたんだよ。父さんが亡くなって俺はこの家の家長だよな。だったら俺の決定は絶対のはずだろ。そこで軽く言い合いになってしまい、私はいたたまれず義母に謝った。義母は息子が自分に断りもなく仏壇を移動したことより、私のアドバイスを聞いて即実行に移したことが気に入らないようだ。むくれる義母を無視して夫はどんどん仏壇を運び、移動を完了させてしまった。ここにあれば母さんも恵子も父さんを忘れないだろ。私は別に忘れてなんか。夫はそんな母親の苦し紛れの言葉に苦笑いして、よく言うよ。仏壇の花は枯れ水は濁って、母さんが夏希に仏壇は触るなって言ったんだろ。だったら自分でちゃんとやってやれよ。義母は息子の言葉に歯をギリギリと言わせて悔しがった。そんな義父の仏壇の移動は良かれと思ってやったことだったが、その後私への態度がさらに厳しくなる引き金になってしまった。ただ私の考えた通り、リビングの仏壇を目にするたびにみんながお父さんにも話しかけるようになった。義妹も手を合わせて、義母も私に花を買ってくるように命じることが多くなった。そして夫と結婚して1年近く経った頃、義父の一周忌が営まれることになり、長男である夫が取り仕切ることになった。先祖代々が眠るお墓のお寺との付き合いは長く、夫の祖父も数年前に弔い上げをしたという。今度は義父の一周忌のため、義父の弟一家も来てくれていた。当日は朝から喪服を着ていざ出発という段階になって、義妹が喪服がきつくて着られなくなったと言い出した。夫に太ったことを指摘され、義妹はここで不適されて不機嫌になった。結局急遽レンタルで喪服を借りることになったので、予定時刻より少し遅れての出発になった。義父が眠る墓は車で20分ほどの郊外にあり、途中渋滞に巻き込まれながら10分遅れで到着した。お寺の前では義父の弟一家が待っていてくれて、挨拶する夫に続き、私も到着が遅れたことを詫びた。義母はそんな私に突然こう言った。夏希さん、そんなにペコペコしないでいいのよ。うちは長男。しきたりを守ったのは私ですからね。義母はそう言うと、平然と弟一家の前を通り過ぎ、先頭に立ってお寺に入っていった。私は、なるほど、そういうしきたりなんだね、と思うことにして、一番最後についていった。やがて、お寺の僧侶も本堂に入り、一周忌の法要が営まれた。お墓参りも無事に終わった頃、お寺近くの食事処に席を移した。夫は僧侶との話があるようで、お寺に残り、私は食事会にみんなを案内した。おのおの席についてもらい、私が飲み物の手配で席を外した間に、義母と義妹が先にビールを頼んで飲み始めてしまったようだ。ああ、おいしい。住職の話長いから喉乾いちゃった。私が飲み物の手配から席に戻ると、義母と義妹は乾杯してぐいぐい飲んでいて、すでに目が座っていた。義父の弟一家も顔を見合わせて怪訝な様子だ。
それはそうだろう。まだ全員が集まっているわけではないのだ。お母さん、恵子さんも、まだみんな集まっていませんから。私がそう言うと、義妹が突然今朝のことを言い始めた。私のこと太ったってバカにして、お兄ちゃんひどい。あんなひどいこと言う人じゃなかったのに。夏希さんと結婚してから本当に変わった。私は内心、義妹は泣き上手なんだと思いながら、どうにか泣かせないように気を配った。ひどい。だいたい太ったのは夏希さんが太るような食事ばっかり作ったせいよ。結局はまた私のせいにして泣き出してしまった。私はもうこれ以上飲ませたらいけないと思い、二人からそれとなくビールを取り上げ、お箸や小皿を並べて夫を待った。すると、すでにろれつが回らなくなっている義母が突然私にこう言った。今日もよく働くわね、夏希家政婦さん。ご苦労様。はい、今日の日当よ。義母の言葉に、あからさまに顔を歪めたのは義妹だった。夏希さん、お母さんからお金もらってるの？まるでお金目当てじゃん。お金あげてるのよ、私この人に。でもね、今日は10円。酔っている義母と義妹はゲラゲラ笑い出した。何よ、受け取りなさいよ。毎日私から日当をもらって家の家事してるでしょ。みんなにも教えてやりなさいよ。私は少し前にアルバイトを辞めなさいと義母に言われて従った経緯があった。その時、アルバイトと同じ日当を払ってやると言われていた。お母さん、私アルバイト代なんていらないって言ったじゃありませんか。でも義母は私に毎日のように日当だと言ってお金を渡してきた。私がどんなに断っても義母は必要にお金を渡してきたので、一旦もらっておくことにしたのだ。その意味がやっと分かった気がした。一旦は受け取ったけど、手つかずで家に置いてあります。持ってきますか？もらってるなら家政婦って言われても仕方ないわね。まあ私も別に技師だとは思えないし、家政婦は適当よね。お母さんやるわね。そうよ、この家政婦。この間勝手にお父さんの仏壇をリビングに移してさ、みんながあまり手を合わせないからとか言って、本当に嫌な女。仏壇を見ながらご飯食べて何が美味しいのよ。そう、私もお線香の匂いが服や髪について嫌なのよね。本当にろくなことしてくれないわよね、うちの家政婦って。酔った義母と義妹の私への悪口は止まらず、義父の弟一家も聞くに耐えないといった様子で下を向いてしまった。ゲラゲラ笑う義母と義妹に口汚く罵られ、私も泣きたくなってきた。その時だった。廊下からすっと僧侶が現れたのだ。姿勢を崩して笑い転げていた義母と義妹は、僧侶を見るなり笑顔を凍りつかせて姿勢を正した。様子を察した夫が言った。母さん、恵子、法要の後は僧侶にも同席してもらって会食をするものだろ。あろうことか、僧侶の到着前に泥酔するってどういうことだ。部屋に入ってきた僧侶は、私が来てはいけなかったかな。すみません。会食は家族だけだと思ってまして。義母は青くなって僧侶に詫びたが、時すでに遅しとはこのことだろう。この法事の世主は長男の夫。父の一周忌のため会食までを法事とする形式をとり、夫は僧侶を呼んであったのだ。一生懸命婚家のために毎日尽くしてくれるお嫁さんに対して感謝どころか口汚く罵るとは、なんたる愚かなことか。仏様の前で恥を知りなさい。義母と義妹は僧侶に散々叱られ、恥ずかしいのか酔っているのか真っ赤になって
頭を下げるしかできないようだった。そして僧侶はここでこんな場面にあったのも仏様のお導きだとして、この後義母と義妹に寺に来るようにと言い渡した。思いがけない僧侶の登場に借りてきた猫のようになってしまった義母と義妹は、僧侶の言葉に蚊の鳴くような声で「はい」と返事するしかなかった。そして僧侶に連れられ寺に戻った義母と義妹は、しっかり心を入れ替えるようにと座禅と説法を数時間にわたって受けた。そしてお寺に泊まる宿坊を勧められ、2泊3日で冷たい寺に泊まることになった。驚いたことに帰宅した2人はすっかりおとなしくなり、心なしか少し痩せたようだった。私に対してもこれまでのように口汚く罵ることもなくなった。寄付の三回忌は来年。僧侶はその時は義母と義妹に1週間の宿坊を進めているということだ。それまでに義母と義妹が本当に心を入れ替えてくれたらいいなと思っていた。私の方はというと、義母と義妹からの必要ないびりというストレスがなくなって体調が整ったのか、待望の赤ちゃんに恵まれた。これからも夫の実家で大切なことはしっかり受け継ぎながら、自分自身も大切にしていきたいと思っている。